役。おかしい、絶対におかしい。私の体はどうしちゃったんだ。さっきから心臓はバクバクいってるし、なんかすごくほてってるような気がするし、全身に汗かいてるし、それに汗を拭っただけで、なんか全身に電気が走るような感覚はあるし、その後は足とか腰とかがブルブル震えて力が入んなくなっちゃうし、一体いつからこんなになっちゃったのよ。空腹に耐えきれず、アイネーの作ったクッキーを食べたせい？おかしい、絶対におかしい。私の体はどうなってしまったのだろうか。先ほどから心臓は激しく鼓動し、体温も上昇、全身に発汗が見られる。さらに汗を拭おうとタオルでこするだけで、何か全身に電気が走るような感覚がある。そしてその後は足や腰が小刻みに震え、力が入らない。一体いつからこのようなことになってしまったのか。空腹に耐えきれず、愛様の作ったクッキーを食べてしまったせいか。ばったり。メア、どうしたのこんなところで。マイ様こそどうなされたのですか、このようなところで。私は自分の部屋に戻ろうと思って。私も同じでございます。それじゃあ私はこれで。はい、失礼いたします。メアと肩がぶつかっただけで立っていられなくなるなんて。マイ様と肩がぶつかっただけで立っていられぬほど力が入らなくなるとは。メアどうして床にへたり込んでるの。マイ様こそ足元がガクガク震えていらっしゃいますか。ねえもしかしてアイネーの作ったクッキー食べた。ではマイ様も。じゃあそういうことで、お互い気をつけよう。はい。私の体に触れないでくださいませ。絶対に逃がさないでしょ。やだやだ。私の体を触りながら駆け回らないでください。逃げろって、今回の出番これだっけ。ファイナルでしょ。ミートフナギめ、短い登場でこんな小技を仕掛けてくるとは。大丈夫メア。はい、なんとか。やっぱりここはおとなしく部屋に戻るとしよう。同意でございます。ここにいたのね、マイちゃん。メアさん、はいね。これからお風呂に入るところなの。一緒に入りましょう。いや、私はちょっとって。お願い、私の体に触らないで。おとなしくついていくから触らないで。さあ、メアさんも。はい、アイ様。いいお湯。こうなったら早めに上がるようにしよう。はい、それが吉子と。それじゃあ舞ちゃん、久しぶりに私が背中を流してあげる。いいよ。遠慮しないね。どう？気持ちいいでしょ？もういい、もういいからありがとう。あとはお湯に浸かって出ることにするよ。そう？やばかった。さっさと湯船に浸かって出ようっと。しまった。高められた感覚がお湯の熱さで。
じゃあ次はメアさんね。お手柔らかに。あ、いけない、スポンジをメアさんの前に落としてしまったわ。よいしょっと。アイ様の胸が私の背中に、そして前ではアイ様の指が。どうしたの？二人ともぐったりして大丈夫？もう